メキシコで2階建てのバスと貨物列車が踏切内で衝突し、10人の死亡が確認されました。首都メキシコシティの北西に位置するアトラコムルコ市で8日早朝、2階建てのバスと貨物列車が衝突し、女性7人と男性3人の合わせて10人が死亡、61人が怪我をしました。現地メディアは渋滞で道路が混雑する中、遮断機のない踏切にバスがゆっくりと進入し、高速で走行していた貨物列車が横から衝突したと伝えています。地元当局が事故の原因について調べています。メキシコの日本大使館によりますと、この事故で日本人の被害は確認されていないということです。